遅かったね待ってた待ちくたびれちゃったよはあ、ごめんね横になって待ってたんだけど先に寝ちゃったみたいうん違うよ起きて待ってるつもりだったのベッドの中にいたのはあなたがぐっすり眠れるように準備していたの 最近ちゃんと寝れてないみたいだからほら一緒に寝ようこっちおいではやく <laughs> 気持ちいいボディケア入念にしておいたよぎゅー <laughs> 離れちゃダメ私が抱きしめて癒してあげるの。 お肌もつるつるすべすべでいい匂いでしょう上質な抱き枕だと思ってえいいじゃんもっとかまってよ帰りが遅いと寂しいよ二人の時間が減っちゃう一緒にいるときはずっとくっついていたいのいいでしょ <laughs> もう話さないよねえ聞きたいことがあるんだけどいい最近仕事忙しいのあそうなんだあのね頑張ってるんだなって思うんだけどあんまり。 無理しないでほしいな余計なこと言ってごめんねあなたの体調が心配なの頑張りすぎちゃうでしょ私、すごく心配してるんだよ愚痴もあんまり言わないしいつも我慢してるんじゃないかって頑張らなきゃいけない時もあるけど頑張りすぎても壊れちゃうから疲れた時は 疲れたーってもう無理なときは無理ーって言って私に愚痴を言ってストレス発散してもいいんだよううん、うん、全ん嫌じゃない本音が聞けて安心する疲れてること多いよね頑張ってるのにうまくいかなかったり悪いことしてないのに責められたり 理不尽なことってあるでしょ我慢して、無理してないやっぱり。頑張り屋さんはやめてそう、頑張りすぎだよ。私の前では、怠け者でいいよ。頑張ってるあなたはかっこよくて大好きだけど、 たまにはかっこ悪いところ見せても大丈夫だからね私、そんなことで嫌になったりしないし弱いところを見せてくれたって嬉しい気持ちになるのあなたにしてあげられることってそんなにたくさんないけど話を聞くことはできるし私に頼ってほしいのもっと私に甘えて。 私の胸のとこ。おいで！恥ずかしがらないで思いっきり甘えて。ぎゅうくすぐったい。可愛い,い子供みたい。違うよ。褒めてる。褒めてるよ。可愛い,いなって。甘えん坊なあなたも大好き。 大好きだよもっとぎゅーってしてあげるぎゅーぎゅー <laughs> いい子いい子今日もいっぱい頑張ったねえらいえらいんいつもすっごく頑張ってるわかってるよいつもあなたのこと見てるもん頑張ってるなって ね今日はいっぱい頑張ったもんねご褒美あげなきゃえっとご褒美は頭なでなででしてあげるもう照れないの今夜はいっぱい甘える日なんだからもっと甘えん坊になってなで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  なでなで。どうかな？気持ちいい？落ち着くでしょう。なでなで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 。喜んでる。<laughs> ほら、やっぱり嬉しいんでしょ。 なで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 、なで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  <laughs> かわいいねうんかわいい甘えん坊なあなたも大好き大人になるとこうやって頭なでてくれる人っていないでしょでも大人だって 頭なでてもらいたいよね。もう強がりそんなことないでしょ今デレデレしてたくせになでなでされてすっごく嬉しかったんでしょう私はこんな風に「頑張ったねよくやったね」ってベタベタに褒められたいな。小さい頃は 何してもすごいねって周りが言ってくれるけど大人になるとできて当たり前でいたわってくれる人いないんだよね頑張ったのになぁって寂しくなっちゃうそうでしょやっぱりそうだよねだから大人も時々素直になって甘えないと。 毎日忙しいし、ずーっと気を張ってるの。疲れちゃうでしょほら、もっと素直になって。なでなで。なでなで。なでなで。私がたくさん甘やかしてあげるね。あなたをいっぱいよしよししてあげたいの。だから、 遠慮しちゃダメだよ。いーっぱい甘えて。<laughs> そうそう。大丈夫。苦しくないよ。もっともっと強く抱きしめて。気が済むまでキューってして。うーん！<laughs> うーん 素直なあなたも大好き。<laughs> もう好きが溢れて止まらないよ。全然負担じゃないよ。疲れて帰ってきたあなたを、いつも笑顔で迎えてあげたいし、癒してあげたいの。だってそれが彼女の役割でしょうん。あなたを癒すのが私のお仕事なの。 さっきも言ったでしょ話聞くよって。仕事の愚痴とか、嫌なことあったとか、疲れたとか、何でもいいんだからね。あなたの力になりたいの。どんなことでも喜んでするよ。うん。聞く聞く。話して。うん。うん。 うん、うんうんえー、それすっごいショック大変だったね落ち込まないであなたのせいじゃないでしょ悪くないよ責任感じなくていいと思う気にしなくていいよ大丈夫大丈夫だから 大丈夫大丈夫あなたは悪くないし頑張ったよ嫌なことは忘れて気にしない気にしない大丈夫だよ一緒に深呼吸して気持ち落ち着かせようね吸って吐いて 吐いて吸って吐いて吸って。吐いて ついた最後に元気になる魔法かけてあげるね。ぎゅー大丈夫大丈夫。丈夫 <laughs> 元気になったかなよかった他には何してほしい眠るまでこうしてほてしいのもちろん 今夜はずっとこうやってぎゅーってして離さないからね今夜はぐっすり眠って疲れとってねよく眠れますようにまだ寝れそうにないそっかさっき嫌なお話しした後だもんね。 眠くなるまでおしゃべりししようか。楽しいことを考えるとよく眠れるかも。次のお休みどんなデートにしたい私はね映画でも買い物でも遊園地でもあなたと一緒ならどこでもいいよ。お散歩とかひなたぼっことかお家でまったりするのもいいな。 いいでしょそれじゃあ、今度のお休みは、お家でまったりデートね。決まりお家で何しようかなご飯何食べよう何食べたい何でもいいのじゃあ私が決めてもいいかなうん… 今は決められないな。<laughs> 結局。その時の気分で二人が食べたいものにしよっか他にはおうちデートで何しよっかそうおうちでできることえ <laughs> 何考えてるううん。 多分同じこと考えてるよ。せーので言う。いいよ。せーの。<laughs> 言ってよ。言って。うん。うん。私もそれがしたい。何にもしないで。二人でゴロゴロ。 一日中イチャイチャ <laughs> すっごい贅沢だねうん。またこうやってギューってしながら寝よう <laughs> 幸せ幸せ今最高に幸せだよ嬉しい今夜は幸せな気持ちいっぱいにして眠ろうね 眠くなってきた寝ていいよ。あなたが眠るまで、こうやってギューってしてあげるから。背中トントンするとよく眠れるかな。トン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 よしよし。今日も頑張ったね。明日は いいことあるといいね。きっと大丈夫だよ。ぐっすり眠れば、明日元気になるから。明日は絶対いい日になるよ。今夜は元気をいっぱいチャージできたから。明日はきっと元気になる。 眠くなっってきちゃった。どっちが先に寝ちゃうかな <laughs> うん最後まで起きてる自信ないよあなたの寝顔を見てから寝たいのに先に寝ちゃいそう 私、寝てたああ一瞬記憶飛んでた <laughs> はあもう持たないかもうんふわふわして気持ちよくて体の力が抜ける感じ寝るときのいつもの感覚 気持ちいいあったかく包まれて幸せだね私も幸せこれがねふわふわする感じ幸せな気分でだんだん。 眠くなってくるこの感じこのまま一緒に寝ようおやすみなさいあ忘れてた大好きあなたからも聞かせて <laughs> 大好き Yeah. Oh. 視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価お願いします。今日はぐっすり眠って、明日からまた一緒に頑張る。